待たせたな、クコクよ。帰ってきたぞ、我が友たちとな。行ってくるぜ、ミカ。また戦なのね。なぜ悲しい顔してる？兄さんのおかげで暮らしは良くなったわ。だけど私が望むのは違う。何が欲しいってんだ、ミカ。うまい飯、いい家に着物、どれも雲の上のものだったろ。兄さんにいてほしい。怖いの、兄さんが帰ってこなかったら。俺は帰る、必ずな。で、お前を幸せにする。辛い思いをさせた以上に下を向くな、ミッカ。どうせ見るなら空にしとけ。兄さん。リツ将軍。お呼びでしょうか、陛下。愚帝が率いる反乱軍に動きがあった。では城の守りを固めておきましょう。よい、他に任せる。余のそばに控えよ。光栄の至りです、陛下。貴様は他を足下にし、下民から将軍へ這い上がった。それこそが力だ。いつの世も弱者の屍の上に強者が城を築く。時は満ちた。集われたし、友たちよ。わしは苦国の地にて待つ。ついに戦の準備が整ったようだな。さて、向かうとしよう。火山。いよいよだな、友よ。ご覧あれ、苦国の英雄たちだ。光様、光様。そなたら。光殿の名のもとに集ったのだ。こっそりとな。礼を言う、そなたら。また会えたな、兄弟。我らも戦うぞ。
しけた命だが。ゼト、共に戦えて誇りに思う。殿下！この声は。お久しゅうございます、殿下。弁慶、そなた無事だったか。この弁慶、やられば攻めと申したはずですぞ。傷を癒すため隣国に隠れてもらっていた。そなたと共にまた戦えるとは。光様こそよくお戻りに。ジゴ様もお喜びでしょうぞ。時に光と我らの暴走が見えぬようだな。雷鳴は来る。信じようではないか、火山。将の仰せのまま。さて、お待たせしたな。備えには念を入れさせてもらった。何せ我らが狙うは九国城だ。数百年の歴史を数え、あれが落ちたことは未だない。無数の強者が挑み果てた難攻不落の城よ。わしならどう攻める。我ら正門を攻める。正門だと？策はあるのだろうな。無論。まず正門を攻める理由だが、九国城は正門が一番弱い。何？過去に一度も突破されたことはないぞ。だからだ。そこにつけ入る隙がある。警備も手薄だ。それに敵兵の大半は城の穴に配備されるだろう。穴とは？城の弱点だ。見せかけのな。あえて攻めやすそうな場所を用意し、敵をおびき寄せ大軍を持って叩く。良い城ほど穴がある。九国城の穴は正門と逆の西門。正門を突破すれば敵は混乱しよう。なるほど。して正門をどう破る？ついてこられよ、光殿。なんて強い風だ。砂風の谷。ここ一帯の風が吹き入る谷だ。今は岩を積み上げ、さらに風を溜め込んでいる。天正の記録を調べたが、この時期東から海風が流れ込む。その風を極限まで溜め放つと何が起きるか。嵐だ。嵐が吹き荒れ、正門に穴を開けるんだ。できるのか、人が嵐を起こすなど。お忘れか。私は九国のわし、不可能などない。そなたらは兵を率い、正門近くの風下に隠れてくれ。嵐が開いた道を砂となり進行するのだ。信じているぞ、火山。決戦の時は来た。
さあ、用意はいいぞ、火山よ。来た。天は我に味方せり。今だ、岩を崩せ。おい、なんだあれは。砂嵐だ。逃げろ。火山め、本当にやりおった。なんという威力。苦国のわし。兄弟。しかし、火山よ、加減を知らんのか。嵐が道を開いた。今だ。戦えぬ者には剣を向けるな。討ち取るべきは無限だ。行くぞ。誇り高き砂たちよ。散らせた兵たちを集めろ。ここを通してはならぬぞ。皆の者、金だ。この先にある暁の鐘を目指すのだ。私の獲物だ。出る！砂嵐にて崩落した正門より敵が侵入！あの軍師め、粋なことを。アゲハ、少し遊んでまいれ。はっ。いつ将軍。裏切り者の首を取る覚悟はできております。みんな、城はすぐそこだ。大事ありませぬ。それよりも、アゲハ。光様、あなたはここに誘い込まれたのです。今や袋のネズミ、おとなしく投降され。兄弟、このままじゃなぶり殺しだぞ。
守備を食う門を越えたなら次の策がある。暁の鐘だ。鐘の音とともに城下に埋伏させた兵が駆けつける。それまでは光殿には存分に暴れておとりとなってもらおう。心得た。策はある。何？信じよう、我らのわしを。追撃の金だ。布告よ、メイケはここに反旗を翻す。我が友光と共に無限王を討つ。雷鳴。待たせたな、光よ。私はもう恐れない。共に戦うぞ。我が名池、新たな王の槍となろう。雷鳴、信じていたぞ。我らは砂、誇り高く舞うのだ。我が信ずる槍よ、空を切り敵を裂く雷槌となれ。疾風陣内の雷鳴、強い。数で勝る我らがなぜ圧倒される。ち、こしゃくな。行け光、ここは我らが食い止める。笑えぬな。望みを叶えたいなら怯えてなどいられない。いかなる困難にも自ら立ち向かわねばならない。お前が教えてくれたのだ、光。雷鳴、この先託すぞ。メイケの誇りにかけこの道を開く。さあ先へ殿下。頼んだぞ。行け光、振り向くな。ここからだ。光、消えちまったか。律、どうだ。俺は将軍にまでなったぜ。だがそれゆえ俺の道に立ちふさがった。帰国を救う道だってか。笑わせんな。国やでけえものを変える話なんざ俺は信じねえ。手に握れるものなんてせいぜい大切なもの一つくらいだ。ってわけだ光、ここは譲れねえ。
の道なんだよ。リツ、できることなら同じ道をお前と共に歩きたかった。だが立ち塞がるなら戦おう。ああ、来いよ光。光、国を変えたいんだってな。だがお前が九国の何を知ってる。上流の暮らしの下で俺らは泥水を分け合ってた。その惨めさが分かるかなあ王子様。俺には分からん。いつ九国は戦に明け暮れてきた。民を顧みずにな。だが俺は変えたい。身分を顧みず皆が支え合う国に。そのため泥水をもすすろう。行くよ。さあ踊ろう。私の獲物だ。よっしゃ。こちらの番だな。おめえかかってきな。よ、仕事だぜ。踊るわよ。狙っていくよ。ここからだ。この目だ。来た来た。おしと任せろ。行くぞ。いつ皆の者、さあ行かせばなる。ごめんね。こっからだ。よ、仕事だぜ。私の獲物だ。よいしょ。たのによ。いつまで立ってもお前の上に立てねえのか。リツ、俺は上になどいない。戦を終わらせ、共に新たな国を築こう。ふざけるなよ。ふざけるな、ヒャリエ。上から手を差し伸べんのか。無力な奴は一生見下される。てめえで這い上がるしかねえ。友なんぞ幻だ。力こそが全てなんだよ。お前の首を取るしか俺にはもう道はねえんだ。いや、ある。皆で手を取り合う道が。無限を打たねば戦いは終わらん。世が血に染まるまでな。剣を下ろせ、リツ。これ以上無駄な血を流すな。の道を遮るなら切る。あたしの番。これでよし。びっくらこいた。
れるように。リツ、友よ、お前と共に歩きたかった。変えてみせるぞ、リツ。愚弟か、よくぞ我が配下を退けた。貴様の力認めよう。兄上。貴様は奪いすぎた。あまりにも多くのもの。少子、貴様も朽ちるがよい。クケのもとに築かれた無数の屍と同じようにな。許せぬ。何も守れぬこの俺の無力さが。無限、貴様を討ち終わらせる。クケの名に恥ず愚弟よ、貴様の汚れた血で我が剣を染めてやろう。この剣は父と母を奪われた怒りでは振らぬ。この剣は友達の思いだ。少子、さあさあ踊ろう。行くぜ。行くぞ。いや、おめえ、こちらの番だな。皆の者、おれおれ、行くよ。さあ、行こう。行っといで。かかってきな。頼んだぜ。ありがたい。私の獲物だ。グラチェル。さあ勝てばなる。ごめんね。行くぞ。あ、皆の者、こっからだ。よ、仕事だぜ。軟弱めが、かぼそき剣が泣いているぞ。まだだ。友よ、俺に力を。力とは何者のためにもあらず、ただ己のみのためにある。力とは他をなぶり自らを誇示する剣なのだ。我が前に砕け散れ、撃てよ。この剣は友のために。少子、無力、無力。剣が上、ガオバッカな。
終わりだ、無限。少子、下等な地名。父家は勝者のみがつないだ誇り高き血族。だが無知な愚夫は下民と交わり貴様を残した。その下民の女こそ忌まわしき光の血。その血族は遠い昔世を救おうとしたのだ。暗黒からな。暗黒だと？全てを葬る力よ。それにより九家は兄弟となった。光の血を継ぐ貴様らをかつて世は消そうとした。しかし貴様は生きながらえ父に守られた。忌まいましい灯火の血族め。敵などない、この世こそが。さあやれよ光。まあ、それは光、あの汚え首を落とせ。俺こそが最強の血だって教えてやれよ。弱え血は強え血に立たれる、そういうもんだろ。ゼロ、貴様の出る幕じゃない。いいぜ光、そろそろ白黒をつけるか。どっちが本物の光なのかよ。俺はこの血の因果をここで断つ。勝負だ。いいぜ光、そろそろ白黒をつけるか。お前を飲んでやるよ光。クソ猫かぶりとはおさらば。認めよう、ずっと貴様の影に怯えてきた俺は。弱かった。やっと素直になったか。かわいいぜ光。わかったら、とっととその体を明け渡せ。光！ここからだ。来るなら来い。行くぞ。返しの太刀。いざ。来るなら来い。壮絶戦開始。飛燕。行くぞ。開始の太刀。ここからだ。返しの太刀。壮絶戦返すぞ返すぞ。いざ来るなら来い。いい子だ。まだだ。使うぞ。こちらの番だな。使うぞ。いいえ、そうです。
行くぞ。せっかくの目だ。いい子だ。使うぞ。いざ。いや、ごめん。行くぞ。殿のために。皆の者。無駄だぜ、光。お前はここで俺になるんだ。このわしも光殿を信じよう。そなたが望む未来は命を賭す価値がある。火山。私はもう恐れない。共に戦うぞ。お前が教えてくれたのだ、光。雷鳴。光、変えてくれ、クコクを。お前のその手で。リツ。この猫かぶりが。俺は弱かった。だが今は友がいる。もう恐れぬぞ。俺は貴様を乗り越える。遊ぼうぜ。俺はいつもお前のそばにいるぜ。さらばだ、光。もう何者にも負けぬ。従えたというのか。なぜだ、半端者ごときが。貴様を討つため、俺は何にでもなる。さあ決着だ、無限。黙れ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 。世の敗北などあってはならぬ。滑血剣よ、世に力を。すべてを蹂躙する暗黒の力を、今。力を、もっと力を。よせ。これは無限ではない。だが、俺は負ける。終わらせるぞ、兄上。あたしの番。さあ
踊ろう。最後だ兄上。せさあ行こう。行ってみよう。行くぜ。私の獲物だ。行くよ。こちらの番だな。ふっ、とどめだ。よっしゃ。消せ。呼ぶ。押した。呼べ。皆の者。久しく顔を見なかった。まるで屍のように追いさらばえている。あれが全てを奪ったのか。光殿。火山。終わったのだな。ああ終わった。よくぞ打ち破られた。さあ皆が待っている。行かれよ。今こそ勝ち時をあげるのだ。ああ皆の者、無限は撃たれた。武器を下ろせ。戦いは終わったのだ。俺たちの勝利だ。殿下。やったな、兄弟。何してる？急げよ。俺らも来ていいってよ。見に行こうぜ、クコクの新しい王様を。
光様、ご準備はよろしいですかな。弁慶よ、頭が重いぞ。古くからの王冠です。九国の歴史の重みですな。ささ、皆がお待ちですぞ。行こう。おっと、これは意外、様になっているぞ。乾杯しよう、新たな王に。わしよ、そなたの知恵なくしては今日もなかった。平和こそ勝利に勝る美酒なり。ようやく杯を交わせるな、光殿。ああ、火山。光、お前は正しかった。自らの運命に立ち向かえたこと、誇りに思う。雷鳴、俺は信じていたぞ。これからも目池はお前のそばにいる。友としてな。ああ、俺もだ。光様、光様。やはり重いな。みなよ、聞いてくれ。俺は九国の王となる。だが、そなたらの友だ。どうした。王冠取っちまったぞ。光殿、九国は過ちを繰り返した。血塗られた歴史だ。無数の犠牲の上に我らが立っているのだ。だが、この地にもう決して血は流させぬ。九国が長年かけ従えた無数の国や部族、その全てを今手放す。我らは未来永劫何者も支配しない。身分も上下もなく、皆が対等にあれるように、今こそ皆で手を取り合うのだ。皆よ、忘れてはならない。流れた血を、失われた友たちを、彼らと共に今、九国は新たな未来を築く。リツ、光様。すまない、ミッカ。俺はリツと同じ道を歩めなかった。この国はたくさん戦をしてきました。兄もたくさんの人を殺めました。なぜ争う必要があったのか、私には分かりません。光様、いつか兄と見た空、
覚えていますか？ああ。あの時とは違いますね。今は何もない澄んだ空です。